皆さんこんばんは。無職の江ノ台です。今回はね、道の駅巡りがの道北地域がついに完結したということで、その記念といってはなんなんですけども、今回の動画を作っています。でね、動画の方、過去の動画を見直してみますと、旭川地域から留萌まで、正確に言ったら小平町の道、西番屋まではしっかり喋ってます、自分ね。町の特産品を喋ってみたりとか、すごい真面目に作ってる。今も真面目に作ってるんですけども、当時は必死に作ってましたね。ですので、最近の苫前からはね、ナレーション入ってないんですよ、俺の。だいたい字幕で終わらせてるっていうパターンが多いんですよね。ですので、今回は新たにアフレコの方を追加いたしました。ぜひね、そのアフレコもね、合わせて見ていただけたらと思います。で、今回はもう長尺で40分を超える動画となっていますので、ぜひね、昔の江ノ台はこんな風に喋ってたんだとかね、そういう感じで見ていただけたらね、すごいありがたいです。で、ぜひね、最後にも言ってるんですけども、チャンネル登録してください。で、ぜひね、共有とかしていただいて嬉しいな。こんな変な動画あるよみたいな感じで友達に拡散してくれたりね、どっかツイッターとかに拡散してくれたらすごい嬉しいです。で、増えてもっとコメントも出てきたら盛り上がっていくと思うんで、ぜひ皆様で盛り上げていきましょう。では動画の方ご覧ください。ではね、まず道の駅旭川に到着いたしました。簡単にね、旭川を説明いたします。水と緑に輝く北の拠点旭川の新たな創造に向けて、生涯充実都市、交流拠点都市、環境調和都市を目指している町となっています。まあ、北海道のね、第二の町と言われてます。第二の都市って言われてますよね、札幌。まあ、旭川、次函館とかね、そんな感じで言われています。で、セールスポイントとしては、家具、あとウッドクラフト、あとユーカリ織ですね、アイヌのユーカリ織かな、それがセールスポイントとなってます。でもね、一番有名なのは、やっぱり旭山動物園なのかな。あとね、やっぱり家具の街っていうのもね、結構有名なんですよ。で、今ね、道の駅の旭川の方入りました。で、見ていただくとね、これね、アサヒピーって言うんですよ。旭川のね、マスコットキャラクター。本当はね、こんな鉄鉄してないんですよ。この後ね、どんどんね、どんどんっていうか、たくさんアサヒピー出てくるんで、ちょっと見てみてくださいね。で、この辺にね、ちょっとね、アサヒピーのキャラの絵とかも載せるんで、それも見てみてください。アサヒピー、めちゃめちゃ推してるんだけどね。何なんだろうと思うけどね。可愛いって言えば可愛いですよ。いろんなところにね、アサッピー出てくるんです。で、旭川はね、まずお酒も有名なんですよね。国士無双とか、あと男山って知らないかな、みんなね。日本酒とかいろいろなお酒が有名です。とても美味しいんで、もしね、機会があったらぜひ飲んでみてください。まあ、旭川はね、さっきも出てた旭川、これ今アサッピー出てましたよね。あとはね、やっぱウッドクラフト、あと旭山動物園のぬいぐるみとかかな。まあ、いろんなものがね、売られております。これ、アサッピー。高かった。ちょっとね、小さいの買おうかなと思ったけどね、やめました。高くて。これ、アサッピーね。これ、何だったかな？アザラシがベースだったかな？でね、手のところのひらひらがね、ラーメンとかね、ちょっとふざけたキャラなんですけど、まあ、結構ね、ゆるキャラランキングで、上位まではいかなくても、そんな下ではなかったような気がします。ね、ウッドクラフト。これね、木の、いろんな細工がね、有名です。だからね、うちの会社の近くもね、そういう家具屋さんがめちゃめちゃ多いですね。俺もね、ちょっとね、壊れないソファーとか作ってほしいな。あとね、お米も有名ですよね。旭川もね、川が多いんで、めちゃめちゃね、水が豊富なんですよね。東は川までは行かないけど、お米も有名です。いろいろあるね。あんまりね、お酒だね、やっぱりね。これ、男山か、国士無双かな。
お酒の方が結構有名かな。うちの近くに男山の酒蔵あるんですよ。あとね、道の駅にはこういうようにね、旭川ラーメンとかね、スープカレーなの？あ、違うな。なんかね、ラーメンのフードコート。多かったです。で、11時からオープンなんで、これまだね、10時もなってないんですよ。だから、食べることはできませんでした。で、スタンプラリー。もうね、締め切りまで、あとわずかなんだけど、買っちゃいました。もう1ヶ月もなかったんだけどね。一応ね、これでね、何年かかけてね、全部スタンプ制覇していければなと思っています。函館の道の駅行くのはいつなんだろう。だいぶ先の話になるような気がするな。まあ、のんびりと回っていこうと思っています。アサッピーのぬいぐるみです。欲しいともあんまり思わないですね。で、これがね、旭川のカントリーサインです。あのね、まあ、どこ、他の北海道以外の都市にもあると思うけどね、こういうカントリーサインがあるんで、これのね、道の駅ごとに、マグネット買っていこうと思っています。では、旭川を出発いたします。ではね、あっという間に東川町に着きました。東川町の道草館ですね。また、前も来たんで、で、ちょっとね、短めになるかと思うんですけども、まあ、東川町を説明すると、北海道中心部にある東川町は大雪山系の湧き水に恵まれ、上水道がないのが自慢。北海道最高峰の旭岳と落差道内一の、羽衣の滝が名所で、四季を通して自然の美しさが魅力的な街となっております。これがね、見てるのが道草館のスタンプです。で、セールスポイント、大雪山国立公園と旭岳温泉、天人峡温泉、上質なお米と農産物、素敵なギャラリー、カフェ巡り。まあ、とにかく水代がタダっていうのがいいですよね。これが東川町のカントリーサインとなります。では、ちょっと短めでございましたが、ここからね、また次は最後の当麻町に向けて出発いたします。ではね、あっという間に道の駅当麻です。当麻町の説明をいたします。太古の神秘、当麻鍾乳洞を有する農業の町、米作りが盛んで、当麻米は高い評価を受けている。また、伝助スイカは高級スイカとして有名。セールスポイントは当麻の鍾乳洞と伝助スイカ。伝助スイカは有名ですよね。皆さん知ってますかね。黒っぽい、めちゃめちゃ高いスイカ。地元の人も食べれないぐらい高いんですよ。まあ、今日ね、本当この道の駅でね、スイカのね、ソフトクリーム食べようと思ってたんです。食べようと思ったらね、冬場やってないんだってね。だからね、バニラソフト食ってもなーと思ってね、結局ね、何も買わずに。で、スタンプもきっちりをして。で、ちょっとね、お土産巡り見てました。まあ、お土産はやっぱお酒なのかな。あとは、そうだな、スイカサイダーとかね、そういうのあったんで、やっぱりね、スイカ推しの街ですね。あと、鍾乳洞も、昔ね、行ったことあるんだけど、遠足かなんかでね。結構ね、素晴らしい場所でしたよ。当麻ってね、結構好きな街なんで、こじんまりとしてるんですけど、最近はサウナで町おこしをしようとしてるみたいなんで、これからちょっと要注目の。まあ、あまりね、サウナ俺も入らないんですけど、町おこしがうまくいってくれればいいなと思っています。まあ、当麻なんだけど、男山のお酒ありますね。あとね、なんかね、当麻鍾乳洞で寝かしたお酒もなんか何年か前にね、ニュースで見たような気がするな。実際それが美味しいのかまずいのかは、まあ、まずいことではないだろうけど、どれだけ美味しいかね、ちょっとね、今後、もし飲む機会があったらね、飲んでみようかと思っています。まあ、酒の味のわからない男なんで、うまく説明できるか分かりませんが、もしできる時があったらね、説明していこうかなと思っています。なんかね、お土産よりは見る感じね、まあ、スイカサイダーとかそういう、まあ、スイカ推しなんですよ、この、ね、スイカのマグカップがあるぐらいでね。まあ、伝助スイカね、一度は食べてみたい。だから、カントリーサインもスイカです。スイカとお米の町ですね。とてもいい町です。でね、簡単に米朝の丘の蔵の話をするとね、ここは大体年末年始、
お休みは年末年始だけかな。12月31日から1月3日ということで、朝の9時から、夏の間、9月から5月までは5時まで、で6月から8月は9時から6時までやってるみたいですね。中に食堂もあります。ただね、今回ちょっと残念だったんですけども、あとね、ここね、有名なのカレーうどんらしいんで、ちょっとね、どこに食堂あったのか、ちょっとね、実はね、この道の駅ちょっと行ったのはいいんですけど、残念なことにね、撮影 NG だったんですよね。ですので、外観とか今撮ってるんで、もうちょっとしたら着きますから、少しお待ちください。それにしてもね、美瑛町はね、本当によく来るんですよ。よく来るんですよね。カフェとかもね、すごい充実してるんで、あとね、いろいろね、見るとこたくさんあるでし、綺麗なところなんで、夏になったらね、雪が溶けたら、もっとね、いい綺麗な動画をね、見せようと思ってますんで、その時を皆様お楽しみにお待ちください。カフェでのね、美味しいところは、ただね、撮影NGじゃないかな。まあ、写真だけでもね、見せられたらと思います。これが道の駅。で、残念ながら動画撮影禁止ということで、スタンプをしているときはね、何もやらなかった、動画撮ってても何もやらなかったんだけど、店の中ね、取り出したらね、すいませんって言われましたね。残念でした、とてもね。ということで、ちょっと静止画でお楽しみください。まあ、これがスタンプですね。道の駅白金ビル家に到着いたしました。結構ね、トイレとかね、お店とか、道の駅の本体とかが離れてて、あとね、なんか、どこにスタンプあるのかがね、ちょっとね、わからなかったんですよ。何にも書いてなくて。だからね、すごいね、この後ね、歩くことになります。で、この白金ビル家なんですけども、年末年始のお休みは12月31日から1月3日、12月30日は午前中のみの営業となっています。で、開館時間は9時から18時。これ6月、8月、6月から8月、2ヶ月間ですね。他は、9月から5月までは9時から17時、夕方の夜の5時までとなっております。まあ、これはね、実はね、2021年の情報なんで、ぜひね、行く方はね、前もって調べられた方がよろしいかと思います。でね、ここね、美味しいハンバーグがメインらしいんですよね。BTB バーガー中、美瑛産小麦を使用したバンズと、日韓の強いパティが食べ応え満点のハンバーガーが売りらしいんですけども、私が行ったらね、閉まってました。お休みだった、なのかな。ちょっと、なんかそういうのね、ついてないんですけどね、食べれませんでしたね。で、まあ雪ってこともあってね、青の池に行く人もあんまりいないんでね、観光客自体、まあ平日っていうこともあったからね、観光客全然いなかったです。でね、今ソフトクリームの看板見えたでしょ。この中がね、ハンバーガー屋さんです。ぜひね、食べてみたかったな。でね、スタンプ探そうと思ってんだけどね、道の駅本体がわからなくてね、この中にあるのかって言ってね、入ったりして探してみますね。だけどね、全くわからずって感じでね、本当にヒントもねえのかって感じでね、探してました、この時ね。本当人いなかったんですよ、この日。誰もいないでしょ。座ってる人もいないしね。だからね、観光客なのかな、子供連れの人が何組かいたかな。で、子供が大はしゃぎですよね、この雪とね、この吹雪ね。めっちゃ寒かったんですよ、この時ってね。もう寒いなと思ってないから、めちゃ薄着で行ってんですよね、この日ね。で、今ね、スタンプ探してね、瞑想中。で、やっとね、地図を見つけます。どこよって思ってたら、右側を見たら、ありましたね。思いっきり道の駅って書いてありました。で、先ほどね、スタンプ、撮影禁止って言われたんで、人生初ですね。撮影していいですかって聞きました。で、いいですよって話になったんで、堂々と、スタンプを押すとこは動画で収めております。すごいね、お店の人がね、いい人だったんですよね。またね、来たくなるような、
あの人たちばかりでした。でね、カレーかりんとうっていうのがなんか売りみたいでね、買おうと思ったらね、なかなかなくて、で最後にね、黒糖のかりんとうをレジに持ってたら、かりんとうありますよとか言われてね、これです、買えました、よかったです。これがね外観です。まあ入り口、まあシンプルな建物ですよね。うん、一見ね道の駅に見えないような。で次これが内装です。内装結構ね広いんですよ。でこの後ね、リアルな俺も話すと思うんですけども、あの餅ばっかり売ってました。もち米の町なんで。で今回ね、まあ、スタンプ押すんですけども、スタンプはまあ動画で撮ってますけどね、スタンプはね結構いろんな道の駅の撮ってるけど、一番綺麗になんかスタンプつけたような気がしますね。ちょっと見てもらっていいですか。まあ、すごい毎回この度にね力んでるんですよ。なんかどうです、もう印刷したようでしょ。綺麗なスタンプでしたね。やっぱりね、もち米の街なんですよね、野郎って。でね、このねガチャガチャのねピンバッジあったんですよ。でね、ここね、いろんな街のそのピンバッジが入ってると思ってね、1個100円だしね、買ってみようと思って買ったんです。で、1個目見たときに、まあ、ピンボケしてね、なかなか見えないんで、この、ちょっと後から撮ったやつ見せるんですけども、ナイロのピンバッジ出たんですよ。あら、俺ついてんなと思って。ね、来た街のと引くなんてすげえなと思って。でも、引いた街に行こうかなって思ってたんで、もう1回ね、2個目引いてみました。で、見てみたら、またナイロ出たんですよ。そっか、ナヨロのしか入ってないんだって。で、中見たらね、ナヨロのばっかりでしたね。まあ、当然だった、当然なんですよね。ですので、がっかりして、外に出てきました。で、外観をね、周りを見ると、本当は自然の中に、道の駅がポツンとある。で、駐車場も広いね。今回はね、ちょっと止まってない。来た時には止まってたんですけども、観光バスとか止まってましたね。やっぱトイレタイムとかでよく利用されるんじゃないでしょうか。で、駐車場も広くてトラックも止められるし、まあ、デカめの RV 車とかでも来てもいいんじゃないですかね。トイレとかも綺麗なトイレで、ウォシュレット完備でした。で、これが道の駅の外観です。新しい道の駅なんでね、とっても綺麗で、かっこいいですよね。なんかね、建物がね。で、道の駅の方に入っていこうと思って、時間を見たら10時からということでね、ちょっと時間を待つ形になります。で、今回このね、侍士別って書いてあるじゃないですか。なぜ侍なのかって話をちょっとしようかなと思っています。北海道にはね、士別という土地が2カ所あるんです。で、その2、で、今回の行く士別がね、武士の士という字と同じなんです。武士の士が士別の士なんですよ。ですので侍士別という話らしいです。ちょっとこれ調べたんで間違いじゃないと思います。そんな感じでね、なぜ侍士別なのかなってね、結局ねこの時まだ分かんないです。なんで侍なんだって。でスタンプもね新しいですよね。なんかこの押す、なんていうのかな、主肉がないっていうね、このスタンプもう新しい道の駅だなと思いながら今回押しました。綺麗に押せなかったので、で、ちょっとね、がっかり。で、ピンバッジの方もね、多分買うのはこれが最後になるかと思います。一応ね、念のためね、別の年出るかもと思ったら、やっぱり、羊の町、侍士別と出てしまいましたので、これが多分最後です。剣淵に到着いたしました。ここの道の駅はね、なんか北海道らしいって感じかな。なんかいい感じですよね。山小屋みたいな感じで、パンの美味しい道の駅です。この後ね、詳しい話は車の中の江戸台が話すので、あんまり話さないんですけども、まあ俺の中ではね、剣淵って前、江戸台ラジオさんした金狩り舞ちゃんがね、思い出深いですね。その子が育った町です。金狩り舞ちゃんの話で、剣淵を終わらせたら怒られそうだな。まあ、絵本の町でございますね。ですので、この後スタンプを押しますけども、スタンプも本の形になるのかな、確かね。まあ、なんかシンプルな、いい町ですよ。うん。なんかね、ここでに一緒にドライブした子って、俺となんかなぜか別れるからね。まあ、みんな別れてるんだけど。
ちょっとね、残念なことばっかり。で、店内はね、あの道の駅の中はこんな感じになっております。とてもシンプルです。パン屋さんが美味しいです。シムカップの道の駅に到着いたしました。結構ね、ここってね、あのショッピングモールを利用したと併設の、利用したっていうかね、併設されてるね、道の駅なんで、まあ、ちょっとね、あの道の駅っぽくなかったですね。ということでね、駐車場もね、それほど台数なかったかな。でもね、バスこの後止まってたんで、結構観光客のトイレ休憩とかに使われてるとこかと思います。これもね、この道の駅は知らなかったね。前をね、通ったことは何回か。この道、なんだろう、白老とか帯広とか行くときにね、通る、帯広は行かないか。通ったことあるんだよ。これがね、ショッピング、正面から見た。絵ですね。シムカップのショッピングモールと併設された道の駅でございます。でね、ここでね、この後ね、スタンプを押すんですけど、スタンプね、超可愛かったですね。シムカッピーだったかな。北海道の人ってさ、キャラクターに P つけるの好きなのかな。確かシムカッピーだったような気がするな。どうだろう、アップするはずな。シムカッピーだよね。かわいいキャラですよね。南富良野の道の駅に到着したところです。で、南富良野の道の駅ね、何年前だったかな、リニューアルして、なんていうの、キャンプ用品の店とかね、いろいろできてると思ってたんですけども、何日か前にね、会社の人を仲間に聞いたところ、まだオープンしないよって話でしたね。これからオープンするようです。たまたま休みだったのかな、ちょっとわからないです。日曜日だから休みってことないか。で、道の駅南富良野に到着いたしました。なんだ、ちょっとですね、このお昼のサイレンっていうんですかね、これは時期が時期だけにちょっとびっくりしましたね。北海道も狙われてるって噂なんで。で、道の駅で、まあ、毎度恒例のスタンプを押して、あとはカントリーサインのマグネットをこの後買いました。でね、相変わらずね、美瑛の道の駅のね、トラウマからね、ちょっとね、店内撮影するのちょっと怖えなって感じでね、ちょっとチラッとしか撮影できてませんね。まあ商品とか映さなきゃいいだろうって感じでね、さらっと映しておりますね。まあなんて言うんだろう、昔から変わらない、前も来た時こんな感じだったなって感じで、なんだろう、お土産品とかね、結構充実してましたね。幌加内の道の駅、今現在ね、到着いたしました。でね、幌加内の道の駅ね、まあまあいいところっていうかね、まあ雨だったんでね、全然人いなかったし、まだ開店前だったんでね、人も全然いなかったです。なんか温泉がね、結構来てるのかな。で、まあここね、温泉と、あとはこの物産店とトイレとね、3個の建物があります。ですので、ちょっとね、行き来するのは面倒かな。で、物産店の中でね、そば粉、そば打ってるね、ところもやって、その実演もしてたんでね、ぜひね、見る価値あると思いますよ。で、残念ながらね、人少なかったしね、店員の方が多かったっていう状態だったんで、動画撮影は中できて、してないです。だからね、写真撮影してますね。まあこんな感じですね。左側物産店、右トイレです。で、まあこんな感じでね、レストランもあるし、温泉もあるよっていう看板が出てて、これが物産展です。中で、スタンプをしましたね。これがトイレ。トイレで、まあまあ、で、まあ、森と湖の幌加内と。で、スタンプね、これね、ちょっとびっくりしたんだけどね、初めてじゃないかな。スタンプをしたら色黒いってね。
スタンプの色黒かったんで、ちょっとこれ赤かなんかにすればよかったんじゃないのってちょっと思いましたね。うん、真っ黒なんです。まあね、日本一のそばの里です。道の駅留萌にやってまいりました。とてもね、なんかこのね、茶色だったっけな、新しくできたね、このね、多分チャイルド留萌なんだろうね。この中ね、子供が遊ぶ施設とかありましたね。でね、最近できたばっかりの、4月29日オープンって書いてるから、ほんと最近できた施設みたいで、従業員の方もすごいめちゃめちゃいい方だったんで、もしね、子供、お子様いる方とかね、遊ばせるのにいい場所だなと思いました。で、この横にね、道の駅があって、道の駅っていうのかな、お土産売り場あるんですよ。そこにこのスタンプの押すところがありました。ちょっとね、建物何個かあるんで、ちょっと初めて行ったら迷うかもしれないね。でも、とてもね、本当に綺麗な道の駅でね、また行きたいな、また行きたいな。うん。お土産売り場ね、もうちょっとよく見ればよかったなと思って。なんかね、とにかく海見たかったんだよ、この時。だからね、先急いでしまったからね、あまり全然見えなかった。でね、裏にね、なんかすごい広い運動場あったんですよ。なんだってぐらいです。整備されてるね、綺麗な運動場でした。ね、いやー、本当にこんなところでね、まあ、月曜日だから誰もいないけどね、お休みの日とかは結構親子連れの方とか結構来るんじゃないでしょうか。で、これがね、道の駅の小平にしんばん屋でございます。まあ、国指定のね、文化財を使ってるわけだからね、とても綺麗な道の駅でした。中も綺麗だしね、整ってる。素晴らしいとこですね。いまだに工事するのかな？このなんかおじさんたちいるんだけど、なんかこういうね、工事の人たくさんいましたね。で、なんかここはどうするの？みたいなね、なんか話し合いしてたんで、この後もしかしたら工事やるのかもね。とりあえずね、この、小平のにしんばん屋を利用した道の駅。本当にね、黒壁っていうんですか、なんか綺麗なね、整ったとこでした。で、まあ一番の目標はね、目的はこのスタンプですから、僕にとっては。だからね、スタンプを押します。で、あとは、なんだっけ。あれを買うんです。なんだっけ。マグネットね。それが目的なんで。農業漁、ね、小平町はね、農業漁協、漁業を 漁協だって、漁業を中心に豊かな自然と調和の取れた観光に力を注ぐ町です。日本最北端の重要文化財。ね、ここ今、まさにいるところがそう。でね、めちゃめちゃこの大漁旗っていうんですかね、飾ってありましたね。とても綺麗で。ね、素晴らしいよね。こういうのも飾ってありました。いやー、すごいね。ね、文化財を道の駅にしてるってここぐらいなの？他にもあるのかな？いろいろとびっくりな、ね、道の駅でした。で、これどういう意味なんだろうね。今よみがえる、ヤン州の息吹。はい、こっからはですね、苫前町のアフレコです。追加で入れてます。ですね、ここの道の駅、稚内行く途中にね、寄ったんですけども、オロロンラインの中継点になっているようですね。ここはですね、苫前メロン、ホタテ、タコ、風力発電、古代の里、ホワイトビーチが有名な場所みたいです。まあ、ここはね、温泉施設と一緒になってるのかな。だからね、すごい綺麗な、道の駅でしたね。で、スタンプをした後にね、なんて言うんだろう、外の、なんて言うんだろう、ベランダって言ったらあれだけど、まあ、外にね、出るとこあって、そこでね、足湯ができるんですよ。でね、足湯がね、ちょうどね、2人で1セットみたいな感じのが何個かあるって感じで、ちょうど行った時にね、カップル、中年のカップルの方がいらっしゃってね、とてもね、入ってみたかったんだけど、足の湯なんて俺やったことないんで。だけどさすがにね、カップルの横に一人でドカンと座るのも申し訳ないんでやめました。とてもね、この日は天気良かったんでね、
利尻富士とかね、あと夫婦島っていうのかな、なんかそういうのがたくさん見えましたね。はい、次はね、ホット羽幌ですね、道の駅。ここはね、ホテルと一緒になったホテル、あの道の駅で、入るときちょっと苦労しますね。どこに入り口があるんだって感じでね、悩みました。で、他のね、YouTuber の方見てもね、どこって感じになってたんで、いや皆さん、あのホテルの入り口、から入ればね、すぐ左手、入って左手に、その物産展みたいなのがあるんで、そこを目指してください。で、羽幌町はね、オロロンラインの名称になっているオロロン町の、繁殖地になっているようですね。まあ、ここのセールスポイントとしては、なんだろう、魚介類、あとバラ園があるみたいですね。ですので、ぜひ行かれたらですね、やってみてください。行って、なんかちょっと見てみたらどうかな。で、ここの、道の駅の前にはね、いつもキッチンカーいるみたいなんで、でね、ぜひ、俺の大好きな、この間、キャンプスケバブもね、行ってたんで、ぜひ、行かれて見つけたら、ご利用ください。よろしくお願いします。はい、次ですね。ロマン街道車山別道の駅です。ここはね、スタートの時間、オープンの時間がね、10時からなんで、皆さんね、行かれるときは気をつけてください。大体9時なんですけども、ここ10時でしたね。あと、道の駅のね、名前の前にね、星がつく。で、ここね、星がつくっていうことは、星がすごい綺麗みたいで、天文台が有名みたいですね。であとは、初山別アイスに、ふぐだしをそばつゆ。まあ、そばが有名だったんですね。まあ、だしが有名なのかな。ちょっとわからないんですけども、ぜひね、行かれて食べる機会があったら、食べてみてください。で、感想をぜひ、教えていただけたらありがたいです。ね、こんなとこ行って、彼女と一緒に星が見られたらいいな。行ってみたいな。はい、次は塩別富士見にやってまいりました。ここはね、カントリーサインにもあっている通り、メロン栽培をはじめ野菜作りの盛んな日本最北の米作地帯の町となっておりますね。まあ、ここで有名なのは、まあ、温泉とかね、花園ですね、生花園っていうんですかね、生花園かな、そういうところです。で、道の駅入ったらね、左手にね、コーヒーのね、豆から作る自動販売機があってね、すっごいコーヒーの匂いしてましたね。ここはね、すごい綺麗な道の駅で、トイレとかも非常に綺麗でしたね。ですので、もしトイレ休憩したい方、ここでコーヒー、トイレに行ってコーヒー買って、あと中もね、すごい綺麗なんで、ぜひご利用されてはいかがでしょうか。ここはね、何だったかな、ももちだったかな、まあ行ってください。はい、次はね、道の駅手塩ですね。で、ここの手塩町、俺のね、知り合いのね、生まれ故郷であってね、いろいろね、聞いてきました。で、ここはね、まあ、手塩川のね、河口に位置してまして、ここに来るまでにね、何回もね、手塩川を通るんですよ。入り組んでる。でね、しじみで有名らしいです。で、ここで取れたしじみを網走湖に、で、なんか渡してるとか、なんかそういう、ちょっと話聞いて、ちょっと本当か嘘か分かんないんですけど、まあ、本当でしょうね。みたいなんで、まあそういうことです。あとね、この道の駅の中のスイーツね、非常に美味しいです。なんか有名なのは、チューチュープリン、マヨネーズみたいな形したプリンがあるみたいなんですけども、ちょっと私今回食べなかったんですけども、なんか勧められるがままにね、オムレットとか、あといちごのね、スムージーじゃないな、なんだっけ、なんか凍ってるやつ、それを飲んだんですけども、それ結構美味しかったんで、まあスイーツ、自分の中ではスイーツですね。あと、酪農の町っていう話なんで、ぜひね、牛乳関係のもの買ってみてはいかがかなと思います。あとね、ここのね、売店の女の子、すごい可愛かったですよ。はい、来ました。最北の町、稚内の道の駅ですね。道の駅、稚内です。ここはね、もう疲れすぎててね、動画あんまり撮ってないんですよね。まあ、スタンプ取ったんですけど、スタンプは宗谷岬じゃなかったんですよね。とちょっとびっくりだったんですよね。で、ここはね、あんまりね、印象ないです、道の駅。なんか駅と、普通の駅と一緒になってるんで。そのね、このアイスっていうんだったかな、ポテラーナっていうね、なんかものがテレビでも紹介されて有名だったらしいんだけど、
これを食べた印象と、あとお土産売り場があったんで、お土産を買ったイメージしかないです。道の駅中川に来ました。ここら辺の地域はね、アンモナイトや首長竜の化石が出土する、場所らしくてですね、化石がやっぱ有名なのかな。だからここのカントリーサインもそうだったんですけども、恐竜推しとかカントリーサイン、カントリーサイン、それアンモナイト推しですね。まあ手塩川のカヌー下りとかいろいろちょっと有名らしいんですけども、まあちょっと建物自体はね、古い道の駅でした。で、残念だったのが、このスタンプ置き場がトイレの真ん前でね、トイレ用具がもう立てかけられてね、バケツとかも出しっぱなしで、ちょっとね、それが残念だったかな。景観的に良くないよね。ですので、まあお店自体はね、すごい頑張ってるようなんで、なんか食べ物とかも結構美味しいとかが書かれてるんで、こういうところをね、しっかりやっていただければ、もっとさらにね、いいカントリーサイン、カントリーサインじゃない、道の駅になっていくと思います。これから期待してますので、中川のこの道の駅の人、ぜひ頑張ってください。トイレには置かない方がいいと思いますよ。では、これから先期待してます。はい、道の駅おといねっぷにやってまいりました。ここはね、森と匠の村をテーマの工芸品、木工芸が有名なんだけど、俺的には黒そばがもうすごい印象深い町です。でね、駅でね、本当の駅で黒そばやってたんだけど、そこのね、あの主人が亡くなってしまって、もう今ね、もう食べれないんで、もしかしたらと思ってね、この道の駅でと思って、ちょうどこの日はね、なんと道の駅が休みっていうことでね、すごい残念でね、後日行ったんです、このおといねっぷの道の駅ね。そしたらね、おといねっぷの道の駅に黒そばありませんでした。だからね、その黒そば食べれるとこ分かったら教えてください、誰か。でね、ここもね、トイレにね、やっぱね、スタンプある置いてあるんですよね。もしかしたら休みだったからこの場所に置いてあったのかな。ちょっとその辺はよく分からないんですけども、まあなんかね、後から行った時ね、なんか道の駅の売店ラーメンがやってるみたいなんで、ぜひ結構皆さんもね、なんかラーメンしかやってませんとか書いてあったかな。で、定休日もあるんで皆さん気をつけて行ってください。はい、道の駅ビフカにやってまいりました。ここは水と森の優しさがあふれる町となっておりますね。ここはね、カントリーサインにもある通りチョウザメが有名ですね。キャビア取れるのかな、ちょっとわかんないんだけど、なんかね、チョウザメの魚の肉を使ったチョウザメバーガーとかをねやってるというね話を聞いてるんですけども、道の駅で食べれるかなと思ったら食べれませんでした。で、知り合いから聞いた時はね、なんかこの道の駅でコロッケ食べたらいいよって言われてね、でコロッケ買って食べましたね。まあ美味しかったですよ。ですので、まあ一般的なトイレとかもね、綺麗になったし、ぜひね、もしトイレとか、結構ね、この道の駅使ってる人多かったんで、もしかしたらすごいいいとこなのかもしれないね。ちょっと俺が見落としたのかな。なんかチョウザメを展示したチョウザメ感があるみたいなんで、ぜひこれ調べてみてください。はい、サルフツ村にやってまいりました。道の駅サルフツ公園ですね。ここはね、日本最北の村です。だからね、まあすごいよね。でここはスローガンっていうのかな、北方に立つ個性と調和の大地と書いてふるさとっていうのかな、を目指すって書いてありますね。でここはね、ホタテの町です。ですのでカントリーサインもホタテでしたね。でね、道の駅、ホタテ飯とかね売ってるとこあるんですけども、なんせねここってね、すごい広い土地の中にあるんですよ。公園の中にあって、ホテルもあり、で食事どころも別のところにあり、別の棟にあり、でお土産売り場も別の棟にあり、全部別々なんですね。でトイレのところにこのね、カントリーサインのねマグネット変えたんですけども、ちょっとね使い勝手が俺的にあまり動きたくないデブにとっては使いづらい道の駅でしたね。でも歩くの全然平気な人にはね、いいんじゃないかな。ホタテ飯食ってみたかったな。
道の駅北方オホーツク浜頓別にやってまいりました。浜頓別町は宗谷管内南部に位置するオホーツク海に面した町です。こちらのセールスポイント、くっちゃろこ、キャンプ場、温泉施設、砂金公園とあります。でね、ここねすごい綺麗だったんですよね。でね、お土産売り場のねほとんどがねパン屋さんでしたね。でパン買おうと思ったんだけど、最近のパンってさ高いじゃない。で今無職じゃない。だからね結局ね諦めました今回。なのに、根っからのギャンブラーである私は、あの何て言うんだろう、これから出てくるんだけど、なんかね、あと9時がに弱いんですよね。やりたくなっちゃう。だから昔祭りとかなんか行ってもね、本当にすぐ お小遣いをなくすタイプの人だったんですけども。でね、この浜頓別のこのねガチャガチャがあったんですよ。1回500円、結構いい値段なんですよね。で、毛ガニとかもうちょっと当たるかもしれない、当たったらお袋に持ってってやろうと思ってね、引いてみました。でね、この、ね、100円玉5枚なんで、やるときには後ろにね、なんかね、なんだろう、インフォメーションセンターみたいなのあるんで、そこで両替してくれますので、ぜひ皆さんそれご利用ください。で今回当たったのは、何ですかね、ここのねマスコットの浜頓別の豚のね、なんかキーホルダーでした。残念。はい、次はね道の駅マリンアイランド岡島にやってまいりました。ここはね江差町ですね。でね、北緯45の日市、カニとメジカで知られる漁業の町となっております。こちらのねカントリーサイン見ると牛なんですけどね、牛の頭にカニが乗ってる、まあカニ推しの町ですね。でね、ここはね、道の駅の形が船の形を模した、道の駅となっておりまして、結構ね古いですね、見た感じね。古くて、ね、なんていうんだろう、歴史深いのかな。でもここも、このあとねガチャガチャ出てくるんです。もう最近ガチャガチャブームなのかな、こうやってね、あの地元のね名産とかね。でもね、もうねなんか二度とやらないかな。まあ、このねカントリーサイン、スタンプもね道の駅の形だね。でガチャガチャやるんだけど、ここもねカニですよね。まあ当たるわけないなとは思いながらもね、やってみたらなんか缶バッジと、あとはねホタテの干しですね、これは絶対でついてくるやつらしいんで、まあ外れでしたね、残念。東北道の駅巡り、東北最後の道の駅となります。いやー、いろいろ回ってきましたね。道の駅最後は中頓別町にある道の駅ピンネシリとなります。こちらはね、砂金掘りとピンネシリだけに抱かれる町となりますね。ここはピンネシリ温泉と鍾乳洞が有名らしいです。あー、酪農の町ですね。今まで見てくれてありがとうございました。道の駅道北全部回りました。いやー、道の駅旭川からスタートしましてね、ついにね道北地区全部回りましたね。道の駅全部回るのに大体1年ちょっとかな、かかった、1年ぐらいかな、かかったんですね。まあいろいろありましたね。楽しかったです、あのやってみてね。ただね、冬場はねやっぱりちょっとあの怖いんで、滑るしね、極力やられなかったんですけども、まあそれがなければ半年ぐらいで回れたのではなかろうかと思われています。で道北の地区のね道の駅も終わりましたので、次はね、帯広に行くかオホーツクの方に向かうか今ちょっと悩んでる最中です。今ちょうど無職なんでね、行こうと思えば行けるんですけども、お金がねやっぱ先立たないというのもあるので、もうちょっとね落ち着いたらねまたやっていこうかと思ってますので、またやったらこうやって動画に上げていきますので、ぜひご覧ください。でぜひチャンネル登録とね高評価の方ぜひお願いいたします。でもし何かコメントありましたら、ぜひコメント欄の方にね遠慮なく入れてください。では今回もご視聴の方どうもありがとうございました。またぜひご覧ください。よろしくお願いいたします。ではまたねー。